アルコールがですね、ちょっと体に染み込んできまして、声がちょっと出てないかもしれないですけど、最後まで頑張ります。素晴らしい。ミルカミルカは音が大きければ勝ちだと思ってる。相手よりでかい音出したらもう勝利と思ってる。だんだんうるさくなるんですね。はい、次の曲はちょっと静かな曲ですかね。わややいっていう曲です。もうちょっと紹介します。
歴史がある曲ではあるようなんですけれど、ミルカミルカは力が落ちてしまいますので、よろしくお願いします。それでは続きましてですね、うちのミルカミルカの歌姫っていうと怒りますけれど、ボーカル入ります、ジョランド・センネという曲ですね。踊れる方いましたらぜひ前空いてますんで踊ってください。ぜひ。は
はい、先ほどスイム楽団さんもご紹介くださってるんですけど、来週土曜日、小樽祭りっていうのの一環でリメンバー・ロックタンダーっていうのが昭栄通りの裏、広小路駅のこっち側の通りでやるんですね。毎年呼んでいただいて、もともとはピカパウさんを見つけたのは向こうから2番目のヒョロスカさんっていう人がブログで見つけていくようになって行くようになったんですけど、前勝手にやってたんですね、お祭りの時に。で勝手にステージの合間で勝手にやるっていうそういうことをやってたら商店街の人がちょっとって怒るかと思ったら来年出ろって言われて「はい分かりました」っつってそれから毎年呼んでいただくっていう方々です。それ随分いろんな方と出会いました。よかったら遊びに来てください。非常にいいお祭りです。中女、次はね、中女の曲なんですけど、これちょっと一つ、中女の花が咲く頃にという、中女っていうのは乾燥じゃがいものことなんですけど、曲の説明はちょっと置いといて、一つやりたいことがあって、この中女のサビってちょっと、なんだっけ、タッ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 っていうね。分かんなかった。サビの方がみんなね、この太鼓につられて、あなんてなっちゃうんだけど、もうそれ狂わずに叩いてもらえると超気持ちいいと思うんですよね、みんなが。参加してもらいたいっていうお願いでした。すいません、日本語不自由で。最初に言った通りね。そんなに長くないもんで、まだに。「
ぐらい。救急車だ救急車必要になりますね。次が最後の曲ですね。はい、コーラスのちょっと練習です。新曲なんです。練習を特訓はしませんでしたけど、新曲です。なかなかうちの鬼門なコーラスがあるという曲なんですけども、頑張ってちょっとチャレンジしたいと思います。カルカスの曲でボリビアが欲しい。Aquí lo tengo en vivo, ¿eh?
本当長い時間10周年記念プレライブですね。プレです。コンサートってプレなんで、本当は9月14日17だそうです。後ろチラシあるんですけど、今日プレということでやってもらったんですけど、本当長丁場皆さんお付き合いいただきましてありがとうございました。またオープニングを飾ってくださった御殿場ペイナロッド報告会の皆様、そして遠方からね駆けつけていただいた水分楽団の皆様、あとカメラとかPA とか皆さんボランティアで本当やってくださったんですね。うちは関係ないのにやってくださって、本当に関係ないっていうかね、メンバーじゃないのにやってくださって本当にありがとうございました。そして今日長丁場聞いていただいた皆さんに感謝を込めて最後の1曲、本当にアンコールで最後の1曲演奏いたします。意味自体っていうそんな曲ですね。